山川、途中交代。ソフトバンクの山川穂高内野手が13日、巨人とのオープン戦で左手に支給を受けて交代となった。2回先頭で打席に入った山川は、巨人先発、山崎伊織投手の2球目が左手付近に直撃、苦悶の表情を浮かべてバットを手放すと、駆けつけたトレーナーに左手小指付近を見せながらベンチへと下がった。その後、代走に井上智也内野手が送られて交代となった。痛そう。もろ当たったな。これは今しね。これが今しねか。さすがに山川怪我はやばい。ホークス怪我人多すぎるわ。割とやばいところに当たったな。栗と山川なしは勘弁してくれ。大したことないの祈るしかない。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録よろしくね。